はい、こんにちは。西荻フレンドリースクール事務局の松浦です。西荻フレンドリースクール公式ブログ、幼児教育支援 .com 動画版、本日のテーマ、小学校受験です。過去に受験した人の願書を参考にする際の注意点です。それでは西荻フレンドリースクール室長、じゃ間違えました、西荻フレンドリースクール講師ですね今野慎介先生、よろしくお願いいたします。はい、どうもこんにちは。なんか慣れるとね、勢いでいっちゃいますねお願いいたします。はい、はい、ということで、受験の願書、実際に書く時期は年長さんの夏頃になるんですが、なんかたまにいるのが、幼稚園のそのお兄ちゃんの知り合いとかのうちから、願書の、下書きのコピー参考に貸してもらって、それを元に読んでますとか、あとは合格した知り合いがいて、その人の願書を見せてもらって書いてみましたとか、そういうこともあるんですよね。はい、ありますね。はい、ただし、まあ、参考にするなとは言わないが、まあ 注意点があるということですね。ではまずこの他人のその願書を参考にして組み立ててしまって大丈夫なんですか？そもそもまずダメですね。あまし良くはない。なるほど、良くはない。やっぱりその家庭のオリジナルを学校は見たいので、人の他の人の家の雰囲気を見たいわけじゃないっていう、やっぱ文字と文章ってその人の家庭と人柄が現れてくるので、この人書かないだろうっていうような文章だったりしちゃうと、やっぱり違和感がどうしても出てきてしまうんですよね。まあ面接に進んだ際にやっぱり考えてることと書いたこと違うなというふうにね、悟られてしまうというのもありますからね。そうですね。なのでまあまずは基本としてはあまり参考に しない方がいいですよっていうのは僕は言いたいですね。はい、ただまあやっぱり難しい場合もあると思うので、参考にしてもいいんですけど、まずは自分で書いてみてから、自分でまず書いて完成させた後にその他の人のを見てみて、まあ、参考にいいところを取って、自分ではこの表現使わないなとか、自分ではこれやらないなっていうところはカットしていくと、っていう風なやり方で使うのはまあいいかなとは思いますね。そうなんですよね。だからやっぱり最初にその他の願書であったり、テンプレートっていうんですかね、例文集みたいなものを読んでしまうと、その表現、その組み立てにどうしても表現が引っ張られてしまうというところがありますからね。そうですね、そこはやっぱありますね。なるほど。なんていうのか言おうとしたのかな、その願書を、他人のその見る際もやっぱり今聞いていて思ったのは、使えるところを取捨選択っていうよりは、やっぱりそのいい願書を読むことによって、あ、学校のこういうところがいいんだなって改めてその認識できたりとか、そういうところにも使えるんですかね。あ、やっぱりこの学校はこういうところがいいんだなって。いや、結局はその他の人が書いたものなので、それがいいかどうかっていうのはやっぱりその読んだ本人が判断しなきゃいけなくて、やっぱ中にはそのコピーしてもらったとしてもとんでもなく下手くそなのが例えばあったとした場合、それは参考にはならないですよね。なので、そうなんていうのか、やっぱ素人目線で見てここを真似しようっていう風に考えるのも結構危ないかなっていうところはありますね。ただやっぱ使える場所を探すのであれば、その学校の校風やその学校の考え方とかを、やっぱりその願書を過去に書いた人は調べてるはずなので、そういうところのその着目点を見つけることはできるかなと思いますね。そこの中から、あ、この学校はこういうことを注意してるんだなとか、こういうことを大事にしてるんだなっていうのを探す、まあなんていうか手助けにはなるかなとは思うんですけど、その中でやっぱ注意したいのは、例えば校長先生が変わってしまった場合、やっぱ学校のその運営方針が去年と変わる場合ってあるんですよ。そういう場合にそれをそのまんま使ってしまったら、明らかに過去のものを使っただろうとバレてしまうので、裏を取るということは絶対にしなきゃまずいので、だからその内容、とてもいいものが、あ、この文章いいなとか、この内容すごく使いたいなと思ったとしても、本当にこれを今年言ってるのかなというのをしっかり確認しなきゃいけないことと、あと基本的にはその、学校説明会の時のネタは2番煎じで使わない方がいいですね。まあ、絶対に去年、それこそオリジナリティが強いですからね。そうですね、去年と今年は絶
対違うし、もし試験官の先生とかそれを読んだとして、うん、これ去年見たぞって、うん、やっぱ過去に見た文章って僕なんとなくわかるんですよ、うん、前去年あったのが、ね、あのネットで僕が見た文章見つけましたよね、うん、これ絶対どっかで見たっていう僕のそのなんかこう既視感がものすごいあって、うん、全員でネットを調べまくったんですよね。そうしたらネットで拾った文章だったんで、絶対にこうどっかからこう盗んできた文章とかは、うん、なんか見たことあるぞでバレちゃう、うんうん、今年僕それを突き止めたんで確信を持てるんですけど、うんうん、バレます。そうなんですよね、うん、やっぱり癖みたいなものはありますからね、うん、そうなんですよ、はい、ということで、まあ、原則は、まあ、願書は見ない方がいいと。そうですね、うん、やっぱりこのっていうタイトル見るとあ参考にしいいんだと思っちゃうかもしれないけど、まあ前提としては見ない方がいいよ、うん、だからでいざ見るとしてもあの要は材料としてっていうことですよね。そうですね、僕が例えば過去のものを、うん、僕が使うとしたら何に使うかというと、この学校の、あの大事にしているものは何かなっていう判断材料の1割として使うぐらいですね、うん、なるほど、本当に、うん、本当に全て過去に頼ってしまうともうあの大変なことになっちゃうということで、ね、はい、ぜひ参考にしていただければと思います。はい、はい、ありがとうございました。はい、はい、ということで、今願書の準備、まあこれからね始めるのはだいぶ早いんですが、何かお困りのことありましたらお問い合わせいただければと思います。ご家庭のオリジナリティを重視した願書制作のお手伝いをするのが西荻願書クリニックです。まあ一部の学校はね、書式とかの大元もありますので、何か気になった方は、ね、今の段階で、お問い合わせしていただくのもありかもしれません。そうですね、はい、早めに見ておいた方が対策も立てやすいと思うので。そうですね、仕込みはできますからね。はい、はいはい、またメールマガジンも配信しております。セミナーの先行情報や各種講座のお得な料金のご案内などもしてまいりますので、ぜひご登録ください。YouTube 動画の概要欄に URL を載っけておきました。はい、子育て幼児教育相談会は平日と土曜日に行っております。また体験授業、1歳6ヶ月から年長さんまでお待ちしております。先ほど出したこちらの相談会と合わせて利用することもできますので、ぜひご活用ください。まあ、冬休みの時期は27日あたりからもうお休み入っちゃうんですけど、年始も意外と早く始まるので、まずはお問い合わせいただければと思います。電話番号 03-3390-0750 番、メールアドレスは info@friendly-school.com です。はい、西荻フレンドリースクールでは今後も小学校受験、幼稚園受験、海外での教育や英語教育についてもお話をしてまいります。よろしければぜひチャンネル登録もお願いいたします。それでは本日もありがとうございました。ありがとうございました。はい、失礼いたします。